セイリンゴが今回、卒業発表したということでございます。まずはこう、おめでとうございます。おめでとうというか、お疲れ様でした。まだ、まだ、まだだからね。びっくりしたね、ほんと。ねえ、ニュースでやっぱバンとデカデカと出てましたけど。ね、どうですか、セイリンゴ、今の心境は。でも結構やっぱりなんか卒業発表してから、うん、なんていうんですかね、卒業に向けての、なんていうんですかね、活動ってわけじゃないんですけど、うんうんうん、卒業に向けての動きが、急激になんか、始まった感じがして、うんまあね、カウントダウンというか、全然なんか卒業するって決まったのは、まあもうちょっと前なんですけど、うんうん、それまでは本当、全然実感がなかったというか、うんうん、まあ本当そのままって感じだったのが、急に最近、わ私は卒業するんだなっていうのを感じてます。みんなはだからね、みんなニュースで初めて知った感じでしょ、はい、そうだ ねニュースで、あとさんもニュースで、ニュースで言ってなかったよねとかと思ったよね。やっぱすいません、それは言わないよね。そう、違うんですよ。本当は皆さんに先にお伝えしようかなって思ったんですけど、うん、なんかそう、それで言いたかったのに、うん、その私が言おうと思ってた日が、うん、あの私地方に仕事で行っちゃった。ああ、そうかそうか。リモートになっちゃったんです。そうかそうか。でなんかこのわざわざリモートでわざわざ言うのも変かなって思っちゃって、だから直接お会いできたら言うつもりだったんですけど、すいません。いやそこらへんタイミングもあるからね。まあでもみんなさすがにいきなり出てみたらびっくりするよね、さすがに、ね。って言いましたもん、普通に。あでもね、いつぐらいから考えたね。うん。いつぐらい考え出したのは、でも考え出したのは本当に結構前で。うん、いろいろとなんかちょっとずつスタッフさんと話し合いしながら、うん、本当にもう絶対に卒業するぞって確定したのはもう1年前ぐらいですかね。そうなんだ。結構長い期間いろいろと話し合って、どういうタイミングだの、うん、何だのこう探りつつ、うん、でこのタイミングだったという感じだったんだね、はい、6月9日、6月9日のシングル、うん、6月9日に27枚目シングルが発売されるので、うん、その活動を持ってって感じです。うん、なるほど、すぐだ。まだ、いつが終わりかはまだ。そういうことね。はい。うん、そうかそうか、どこまでがっていうことね。まあ今ね、うんうん、この卒業ライブとかっていうのは難しいよね。あの、お客さんをどこまで入れられるかとかっていうのもあるから、うんね、じゃあここを区切りにしようっていうのが、うん、マイヤーの時もなんかね、いろいろ、まあ、変更があったりとか大変だったりしたから。そうなんですよ。うん、まあ、最後ぐらいはぎゅうぎゅうに箱パンパンに人入れてぶち上げていきたいところだよね、本当はね。まあまあまあ、本当はね。本当はね。まあ行きたい人も多いだろうしね、やっぱり卒業公演ってなるんだったらね。うん。そうかそうかそうか。まあそしてですね、ちょっとそれ関連でメールもいろいろいただいておりますので、うん、はいはい、ちょっと読ませさせていただきたいと思います。ラジオネーム、仙道さんからでございます。あつしさん、ジャンポケさん、ゆうすけさん、そして宇宙で一番可愛い松村さゆりちゃん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。先日、松村さんの卒業発表がありました。10年もの間、アイドルを続けてきてくれたことに感謝しかありません。うんうん、松村さんは乃木坂を卒業した後も芸能活動を続けていくということなので、一つ聞きたいことがあるんですが、うん、卒業後にチャレンジしてみたいことなどありますでしょうか。お仕事でもプライベートでも構いません。何かあったら教えてくださいと。したいね、これは確かに。まあ、アイドルの間はできなかったけどとか、まあ、ちょっとスケジュール的にできなくて、卒業してちょっと落ち着いたらやってみたいななんて思ったことあったりするんですか。私すごいちっちゃいんですけど、うん、卒業したらすごいやりたいのがあんま男性にやっても伝わらないと思うんですけど、松井くんやりたいんですよね。やってなかったの逆に。やってないんですよ。ダメなの。いや、なんかダメってわけじゃないんですけど、私、あの、モデルの仕事もやらせていただいてて、うんうん、まあ、それもあるのか、あと、やっぱ乃木坂ってあんまり派手ってよりも、ナチュラルな方が、髪の毛もだってあれですもんね、あんまり明るすぎるとダメみたいな。そうなんですよ。だから金髪もしたことないから、うん、結構見た目のチェンジはいろいろやりたいこといっぱいあるかも。まつげのあれだよね。したらまつげにつけるべく、そう、まつげを長くする。卒業した次のもし収録会にさゆりんご来てくれた時にはもう金髪でまつげしてるゴリゴリのギャルみたいになってる可能性あるってことだね。じゃあ可能性あります。それはなんかじけちゃってるってこと。それでテンション上がるよね、うん、長いネイルつけて、うん、なるほど。なんか線が外れたみたいになっちゃってるじゃん。でもそうか、ちょっとまあそういう今までちゃんね、できない。できなかったことはやっぱ ね、どうしてもたくさんあるから、ね。ファッションとかもあんだろうね、いろいろ。うん、そうかそうかそうか。みんな卒業すると雰囲気変わるもんね。生駒ちゃんとかとも前仕事したけど、やっぱもうなんか、すごく雰囲気変わってる感じがしたというか。まあ特に、ね、乃木坂さんってやっぱちょっとチームカラーが強いイメージあるもんね。やっぱちょっとこう、清楚というか。確かにね。そこはもうだからどっから。まさかだな、松江くんは。
一番最初に松江行くって、ね、やってみたいってやっぱずっと思ってたってことだもんね。そう、ずっとやりたいんですね。いいですね。いいじゃないですか。じゃあ松江行くと、松江行く、うん、船頭さん、サイリングは卒業したらもう井の一番に松江行こう。やりたい、次の日にやりに行く。そうね、卒業したらその足でもやりに行くぐらいの、うんうん、学校卒業みたいですね。攻めに行くみたいな。本当ね、高速の合間縫ってやりたいみたいな、はい、さあもう一番来ております、はい、ラジオネーム屋根裏の月面吉さんからでございます、はい、今時後半メンバーの皆さんこんばんは。こんばんは。先日ニコニコ生放送で放送された生のアイドルが好きにて嬉しいニュースと寂しいニュースが報告されました、うん、嬉しいニュースはサイリンゴ率いるサイリンゴ軍団の軍団ライブ、寂しいニュースはサイリンゴ乃木坂46卒業でございます、うん、嬉しいニュースの後に寂しいニュースが来て感情ジェットコースターみたいになりました、うん、卒業発表してからの今の気持ちや周りからの反応を聞いてみたいです。あーやっぱね、まあ、僕らまあそっか、だから周りの反応っていうと僕らもまあ周りの反応みたいにはなると思うんだけど、うんうん、僕らよりもまあちょっとだけ近いメンバーで言うとそのやっぱ乃木坂のメンバーなのかな。そうなるとどうですか、乃木坂のメンバーからのなんか反応ってか、こう乃木坂のメンバーのみんなはこの発表前からやっぱさすがに知ってたの。そうですね、先に、うん、世の中に言うより先にやっぱメンバーには伝えました、全員の前で、ね、一回みんな集まってって、うん、そんなちょっと話あるから集まって。それなんか怒るみたいな、なんか。なんかシングル、うんうん、シングルの選抜発表があったんですよ、うんうん、この27枚目の、うん、その時に全員集まってたので、うん、その時にみんなに言いました。どうだったその時の、あのなんか結構なんか泣いてくれてる子もいたんですけど、なんか私があんま照れくさくて、うん、卒業しますみたいな、なんか重い感じで言うのが照れくさくて、どっちかっていうとなんか卒業するんですみたいな。まあね、まあね、それだからな、確かにね、本当にしんみりしたらしんみりしちゃうから、うん、そう、あんまりしんみりしちゃうとそこは気丈に振る舞うというかね、明るく楽しく発表できればっていう心遣いでね、うん、自分もあんまりなんかもう全然まだ時間あるのにすでに泣いちゃうとかもちょっと恥ずかしかったから、そうね、だからみんなになんか思い出一緒に作ろうねみたいな感じで言っちゃって、そしたら結構なんかこう、うん、やっぱりちょっと待ってくださいよ姉さんみたいなタイプの子もいたの。いないです。でもみんな結構笑ってくれてるんで、それはいないです、決まっちゃったらな、うん、じゃあもう結構、じゃあいやもうセーリンゴ決めた、セーリンゴさんが決めた道なら頑張ってくださいみたいな感じだった。ああでもなんかその後輩でなんか、あまあでも本当、あ言ってくれた子いました、え卒業しないでくださいとか、なんかまだ世の中に言ってないんだったら、あの、やめてもらってもいいんですよ。やめる宣言をやめてもらってもいいですよっていうことね。うんうん、これ本当、私たち聞かなかったことにするんで、とか言ってくれて、うん、結構いました。嬉しいね。嬉しかった。それって何期生の子？うん、3期生とか4期生の子。ああ、はいはい、はい、でも揺らぐとかなかったんでしょ、その時も。いや、決めたからってなってたんでしょ。そうですね。でもさすがにね。いいよね。確かにちょっとそう、勤められるとさ、後ろ髪引かれる思いもあるかもしれないけど、私卒業しますっつって、ほとんどの方が、あはい、みたいな感じだったら、それはそれでなんか、ね、なんか嬉しいですよね。言ってくれるの。そうなの、わかりました、みたいな感じよりはやっぱり、いやー、やめないでくださいみたいなのが可愛いしね。可愛かった。確かに。だって普通だったらもう意思がね、こうやって固めて、こうやってもうやめるって決めて、かなり悩んででもあっただろうけど、そこで言ってくるって相当だと思うよ。確かに。相当、うん、相当本当にやっぱさゆり子のこと好きでいてほしいっていう気持ちが強かったから、ね、頼りにもなってたんだろうね、無理だと思ってでもやっぱそれを伝えたかったっていう後輩がいたんだろうね、うん、それは愛されてる証拠だね。でもね、それね、あら嬉しいです。結構もういろんなところでさ、卒業の心境どうですかみたいな機会 あったの、喋るような機会とか。いや意外と全然ですね。あら、じゃあこのラジオじゃあ本当にいいんじゃないですか、これいいじゃない、貴重な、うん、貴重なラジオですね。わーい、注目してる方いるだろうね、たくさんね。確かにこれ聞きたいってすごく今もしかしたら注目を集めてる回かもしれないね、うん、おそっかそっか、大丈夫、すごい記者さんとかね、多分そういろんな方も聞いてたりとかもあんのかな、うん、ニュースになっちゃうみたいな、ネットで明日これあるよ本当に、ラジオで言ってたみたいな卒業発表の、うん、いやいやでもすごいね、なんかこうちょっとこんなお話なかなか聞けないから、うん、そうね、まあ、でも本当にお疲れ様というかね、うん、お疲れ様です、うん、まだ残りの期間頑張ってもらいたいな。でもどうなるの、そしたらやっぱ乃木坂というグループを卒業した後にやっぱまあモデルさんか一番の職業欄としては、なんかこうこれからいろいろさカードとか作ったりするときに職業欄書かなきゃいけないってなったらやっぱモデルさんになるのか、歌手、女優、
歌手では絶対ないんです。タレント歌手歌手女優だね、じゃあ。女優じゃない女優さんかモデルさんかどっかで、ね。そうか、そうか、そうか。ね、活動のメインはそっちだもんね。まあまあ女優だろうね、モデルってよりかは。うんうん、マルチタレントでもいいし。うん。まあ、自分でそれ書くのもちょっと恥ずかしいんですけど、その職業欄に、うわってかわさされてさ、松村さん来たと思って職業欄なんて書いてんだろうと思ったら、マルチタレントって書いてる。俺だったらめちゃくちゃ家帰って話すけどね、松村さん自分のこと職業欄にマルチタレントって書いてたよ。何でもいきますよ。ねえ。女優でしょ。ねえ。いや、すごいですね。どこでね、お仕事が一番活躍するか、はい、まあまあでもまだまだね、ちょっと乃木坂としての期間も残ってますから、はい、頑張っていただきたいと思います。はい、さあ、それではセリンゴ曲紹介お願いします。はい。それでは聴いてください。唐揚げ姉妹で、ワン、ツー、スリーです。どうぞ。唐揚げ姉妹になっちゃうよ、こうなったら結局。